空が青いなぁ。2回目パテやりやがった。はい、おはようございます。本日も、19部分の、石膏ボードのパテ塗り、パテ塗装を、2回目の残りをやっていきたいと思います。今日はですね、比較的涼しい朝を迎えておりまして、サマータイムなんですけど、なんかちょっと秋を感じるというか、ちょっと涼しくなってきたのかなという予感はしますが、日中どうなるのかは分かりませんけどね、また気温がガーッと上がって、暑くなると思います。でもすごく涼しいんでやりやすいと思いますので、頑張っていきたいと思います。どうぞよろしくお願いいたします。人血。はい、ということでですね、本日もですね、パテ埋め、2回目、前回ですね、ちょっとやり残した部分があったんで、それを、塗っていこうかなとやっております。でね、前回からちょっといろいろファイバーテープのところ、ファイバーテープの部分を1回目塗ってですね、2回目その両サイド左右をですね、ちょっと、持ってですね、やるということで、幅広のですね、コテを使ってやってるわけでございますが、悩みはですね、しごきすぎるとファイバーテープがまた出てきてしまう悩みがありまして、それをですね、しごきすぎた方がいいのか、それとも少ししごくのを抑えてですね、ちょっと厚めに持って、ファイバーテープのところを、隠すというかですね、覆うというかですね、した方がいいのか問題がありまして、ちょっと今回はですね、厚塗りしてみてファイバーテープが、隠れるぐらいにやってみようかなと、そう考えて、やってみておる次第でございます。だからちょっと、1回目に比べて2回目は、盛りすぎな状態にちょっとしてみてですね、それでヤスリ書きしてみて、どうなのかという部分を検証してみたいと思ってやっております。でもね、だいぶ本当、8月入ってからですね、朝は涼しくなってきましたね。車エアコンを入れて、来るんですけども、この日は本当エアコン入れてると寒いぐらいで朝日がですね、日の入りっていうんですかねが、徐々に遅くなっているのが感じられまして、いつも東京から千葉の方にアクアラインで向かうんですけども、だんだん日の入りが遅くなって、眩しい日差しがですね、
感じられてきたので、やっぱり地球は変わってるんですね。季節が変わっているんですね。もう8月入ってね、まだ世の中は夏ですけども、徐々に秋の気配を少しずつ感じます。ただね、この日も海行ってきたんですけど、もうあれですね、ビーチは、夏休み真っ盛りっていう感じで、お客さんはすごいいっぱいいました。やっぱ世間はね、今週来週ぐらいが夏休みなんですかね。人手が、徐々に増えて、ビーチの方も人手がだいぶ増えてきて、海の家のね、あんちゃんもね、さぞかし喜んでいるでしょう。このようにね、石膏ボード用パテっていうのは、石膏ボードの接合部分や表面の凸凹を埋めるために、使用される材料なんですが、結構7種類も、種類があるみたいですね。一つは一般用パテっつってオールパーパスパテで、特徴は乾燥が早く比較的、使いやすいと。で2番目が仕上げ用パテ。これは細かい粒子で滑らかな仕上がりになるんで、研磨、ヤスリがけしやすくなり最終仕上げに適していると。で3番目が速乾性パテ。乾燥が非常に早くて次の工程に早く進めると。で4番目が外用パテって言って、いわゆる屋外ですねにも使える部分、耐候性が高く、外部環境にも耐えるパテであるということ。で5番目が防火用パテ。これは防火性能が非常に高くて火災時の燃えにくい特性を持つパテで、6番目が軽量パテ。これは軽量で、大規模な施工現場などで軽量化が求められるところは使われるパテらしいです。で7番目が最近出てきたんでしょうね、エコパテって言って環境に配慮した成分で作られており、揮発性有機化合物で、健康ですね、健康や環境への影響が少ないように、配慮されたパテということで、7種類あるようでございます。で私使ってるのはですね、パテ、上塗り下塗り兼用パテっていうのを使っておりまして、これはですね、弥生化学のワイドスーパー120ってやつですね。でこれ 3.2 キロを4袋買ったんですけど、そうもう3袋使っちゃいましたね。下塗りも上塗りも両方できるよということで、簡単なんじゃないかなと思って適当に選んだものですが、すでに3袋使ってあと1袋、3度塗りまで持つのでしょうかというような感じでございますが、ちょっとやってみて、状況を報告できればなと思っております。意外と使いますね。なんか1袋でね、
済んじゃうのかなとか思ったりなんかもしてましたけども、意外とパテ使います。それではこの辺でですね、ちょっと豆知識を、お知らせしたいと思います。石膏ボードの、歴史、石膏同様パテも含めての歴史なんですけれども、初期はですね、古代エジプト時代から使われており、ピラミッド建設にも使われたという話でございます。で、今の形になったのは20世紀初頭、1894年アメリカのオーガスター・ハリーが石膏ボードを発明いたしまして、その後ですね、ボードのジョイントを、用のパテが発明されました。で、特にですね、北米で、住宅建設に使われるようになったというのが1950年代初頭ということでございます。で、この時期に石膏ボード用パテの、化学製が始まり改良されですね、より使いやすい耐久性が、増したということでございますね。で、北アメリカでは、住宅建設やリノベーションの主要な材料として広く使われており、内装や天井などに多く使われております。で、ヨーロッパでも同様に、広く使われております。で、石膏ボードはですね、今日本では、産業廃棄物として取り扱われてまして、やはりですね、リサイクルが必要な、製品になっておりますので、処分の場合はですね、多少ちょっとお金がかかりますね。で、石膏ボードのですね、中身はほとんど、石膏なんですけれども、天然石膏や合成石膏、フルガス石膏などが利用されておりまして、両面には紙が貼られていると。で、石膏の強度を高めるために紙が貼られているということでございます。で、この石膏ボードをですね、リサイクルするとですね、ガスが発生するんですね。ですので、この、硫化水素ガスを、やはり抑える必要がありまして、適当に処分すると硫化ガスが発生して、健康への被害が出るということですので、きちんと産業処理廃棄物として、処理していかなければならない商品となっております。私もですね、サイディング、この、家を買った時に、内側にもサイディングが貼られてたんですけれども、これも処理するのが、産業廃棄物になりますので、結構お金取られましたね。産業廃棄物の処理業者として登録して、そして、捨てさせていただいたんですが、結構お金かかりますんで、使う時はいいんですけどね、解体して処理する時は結構お金かかりますので、注意が必要な素材となっております。そしてね、この部分なんですけれども、グラスファイバーテープ、これをですね、ちょっと目立ってたので、厚塗りしてですね、グラスファイバーテープが、
隠れるようにちょっと実験でやってみようかなと思って、あまりしごかずにですね、やってみました。ということで、これがですね本日の作業内容となります。2回目の石膏ボードパテ埋めが無事終了いたしました。で、この後ねヤスリがけしようと思ったんですが、ちょっとところどころ補修も含めて、パテを塗ってしまったので、乾燥していないので、この日は、ヤスリがけはやめてちょっと違うことをやろうかなと思ってですね、ちょっとそんな暑くもなかったんで、そろそろ畑をですね、野菜を育てるための畑をやろうかなと思って、刈った草のがですね大量に残ってますので、それを、肥料化してですね、ちょっと土壌改良というかですね、穴を掘って、畑を作っていこうかなということを、考えてですね、穴を掘り始めました。ところがどっこい、お昼ぐらいになってからかなり気温が上昇いたしましてですね、暑いのなんのということで、しかもですね掘ったらですね土かと思ったらですね、大量の採石が出てきまして、この辺りはですね畑、もともと田んぼだったらしいんですけども、そこに、2メーターぐらいかな盛り土して宅地にしてるんですけれども、掘れども採石が出てくると、もうちょっと畑どころではないような状況になってまいりました。ということで本日もこの辺で、つまらない動画でございますが、こちらをご視聴ありがとうございました。はい、本日は以上となります。ご視聴ありがとうございました。今日はですね、2回目のパテ埋め、パテ塗りが一応天井、壁、全部終わりましたので、ヤスリがけしようかなと、けれんしようかなと思ってたんですけど、ちょっと今日残りやったところもあるので、全部乾いてからヤスリがけしたいと思います。ということでちょっと時間が余ったんで、ちょっと刈った草を、そろそろ畑をやろうかなと思って、ちょっと地面掘ってですね、肥料にしようかなと思って、今日は涼しいしみたいな感じで思ってたんで、ところがですねやっぱ暑かったです。かなり暑くてですね、ちょっと外で穴掘ってたらちょっと危険なサインを感じたんで、途中ですが、今日は終わりたいと思います。ということで本日は以上となります。ありがとうございました。次回は2回目のパテ埋めのけれんヤスリがけから始めたいと思います。ということで本日は以上となります。ご視聴ありがとうございました。もしよろしかったらチャンネル登録と高評価ボタンお願いいたします。ということでありがとうございました。人月